で今日はね、細客さらしていきます。もういっぱい話上がってます。まずお前2000円しか使わんとかありえへんから。2000円やぞ、2000円。もう居酒屋行ってお前お通しだけ食って帰るんけ。じゃな、お前やってることそういうことやで。お前裏でなんて呼ばれてるか知ってる？ニパキのパイセンやでよ。ニパキわかる意味お前。2000円で入って2000円で帰る客のことニパキって言う。ニパキのパイセン言われてるわお前。みんな言うてるで。そのくせなお前な、可愛い子つかへんとか、今日は誰いんのとか、2000円のお前が気にしてどうすんねん。なあ、ドリンク出すようになってから言えや、そういうことは。まだまだあるぞお前の話。もうこれ以上調子乗ってたらな、もうバンバン晒してっからな。覚悟しとけよ。次、板逆晒していきます。お前ほんまにしょうもないな、ほんまに。ブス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 女の子のこと言うけど、お前が一番ブスやで。分かってる？鏡見たことあるもん。お前なあ、しばき回すぞお前。でそういう客に限ってな、どこどこで金使おうたって、六本木で300万、新宿で200万って言ってるけど、うち使ってからいいや。お前みたいなやつが使うとこ一回も見たことねえんだよ。でプラスでそういうやつは大体どこどこの女抱いた、どこどこのキャバ嬢抱いたって言うてるけど、じゃあそいつの店行けよ。じゃあね、次ガチ恋よ入ってます。晒していきます。まずお前めちゃめちゃキモい、めっちゃ言われてるだよ裏で。ほんでなお前、まあ、まず一個入ってるのが、お前天外誘いすぎ。うちで全然金も使わへんくせに、もう外で青青青青プライベート求めてくんな。電話もそうやし、お前リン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 鳴らしてるやろ、横綱ちゃんの電話。お前みたいなやつがプライベートに関与してくんな。で店飲み来たと思ったら、かぶってるかぶってないでいちいちピーチクパーチク言いやがって。お前の女が人気なんだぞ、誇りに思えよ。お前みたいな器の小さい男はそんなことも分からへんやろうけど、もう普通は応援したくなんねん。ほんでなお前、花持ってくんなよ、毎回キモいねん。普通にバラ一本だけ持ってきやがって。ほんで逆にお前に一個特別に教えたるわ、横綱ちゃん彼氏います。毎回彼氏迎えに来てます。お前なんて相手にされてないねん、もともと。最後に別の情報で太客はまだないです。太客も入り次第やります。情報結構募ってるんですけど、まだ入ってこないです。ひいきしてるわけではないです。他のやつもな、もう確保しとけよ。